ずっと連絡のなかったタッツから、電話がありました。切れてしまったので折り返してみたいと思います。おいタス、大丈夫か？这通电话也是最后一次联系到志愿者。随后节目组知道出事了，马上报警和去到志愿者的家里，但是志愿者却失踪了，只留下了摄像机。志愿者失踪5年后，节目组也公开了志愿者失踪的最后影像，也呼吁人们别模仿这个恐怖的实验。